はい、谷原翔介、ユニクロみたいな安い服にユーザー激怒、世間の感覚とずれすぎ、言い方最悪だなということで、俳優の谷原翔介が MC を務めるフジテレビ系朝の情報番組目覚まし8にスタジオ出演。ファストファッションブランドユニクロについての発言にネット上で異論を唱える声が上がったということで、確かにちょっと世間の感覚とずれすぎているのかなと思いましたし、ユニクロって今結構高いんですよね。よかったら皆さんコメントしていってください。